はい、ビターズファクトリーの時間がやってまいりました。まあ今回は、三洋のカメラがね映ってるんですけど、ちょっと喋、ろうかなと、余談、まあ、どうでもいい話しようかなと思ってます。まあ、完全自己満足の世界ですからね、やりたいようにやっていこうと思ってますんで、まあこれはね、一人べしゃりは見たい人は見ていただければいいですし、まあ見たくない人はスルーしていただければいいかなと。お前はカメラだけ紹介しとけっていう人はね、華麗にスルーをしていただきたいなと思ってるんですけど、まあなんでなんでしょうね。楽しい、やっぱり楽しい、っていうのが一番でかいかなと。あとやっぱり人にね何かものをおすすめすることっていうのはね、共感してもらいたいっていう気持ちがあって、まあおすすめすると、いいものやから分かってほしいとかね、まあそういう気持ちがあっておすすめ、まあ、カメラおすすめしてるわけじゃないですけどね、特にまあ現行品で売ってるもんじゃないですしね、中古、まあ、オークションとかで見つけたら買ってくださいっていうレベルのもんなんですけど、まあまあこういうね、まあ、興味がねある人はぜひね、買うきっかけに、ね、なればいいかなとか、また、まあ、これを機にね、普通にカメラ写真が好きな人がね、こういうものの世界、古いデジカメ沼にハマってもらえたらなとか、まあこれは正直ねいいことなのか悪いことなのか分かんないですけど、まあいろいろ思うところがあってやっております。でね、なんでやねんっていう、まあなんでやろ、なんでなっていう話なんですけど、ちょっと前にね、とある、ガソリンスタンドがありまして、そこのおそらく、店長さんっていうんですかね、20代後半30代前半ぐらいの、方が、いらっしゃってですね、まあ、しょっちゅう通るところの近く、しょっちゅう、まあ、通る道に面してたんで、まあ、毎日まあ通るというか、ほぼ毎日通るところにあったガソリンスタンドでですね、まあ、その、まあ、お兄ちゃん、店長と思われるお兄ちゃんがね、あの腰履き、ズボンを腰履きしてるんですよ。で、あの腰履きってね、まあ一応僕はあんまり好きじゃないというか、まあやらないです、格好悪いかなって、まあ、僕としてはね個人的に思いますんで、やらないんですけど、まあ、あれがねスタイル的に、似合う人もいるかもしれない、いるかもしれないですし、まあ本当にねおしゃれな人がやればおしゃれかもしれないですけど、そのお兄ちゃんもねあの腰履きをしてまして、でそのお兄ちゃんどんな感じかっていうとね、髪の毛はね、ちょっとロン毛で、パーマがかかってるのか、まあ、癖毛なのか、まあ、ウェーブヘアで、で、侍みたいな感じでね、まあ、髪の毛を言ってる感じの、まあ、ちょっとアーティスティックなね感じの人で、まあまあファッションとかそういうスタイルにはこだわりがあるのかなっていう感じだったんですけど、まあ腰履きはまあいいんですよ。腰履きって言ってもね、でもあの腰はまあいいとして、もうあの股の部分がねもうほぼ地面についてるような感じのズボンを腰履きしてるんですよ。だからその本来普通に腰履きじゃなくてちゃんと履けば、まあ膝ぐらいのところに股が来るんでしょうけど、それを腰履きしてるからもう地面スレスレの状態みたいなね、もうあの普通のズボンであればあの脱いで足元まで下げたような状態っていうズボンの作りなんですよ。で
まあ、歩き方もね、あのペンギンが歩くみたいなね状態でちょこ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 歩いてるのを見てね、なんでやねんっていうね、なんでそこまでして腰ばきしたいのみたいな、まああれがかっこいいと思ってるからやってるっていうことなんでしょうけど、まあさすがにね、歩きにくいし、まあ危ないやん。で完全にあの、まあ、仕事でも支障出てると思うんですけどね、まあそういうお兄ちゃんがいて、でまあそのガソリンスタンド、まあそういう風に思いながらずっと見てて、でなんかある日ね、まあ普通だったら営業してるような日にね、営業をしてなくて、まあお休みしてますと。であのよくよく、まあ、お店の中というか、まあ窓ですかね、のところに張り紙がしてあって、まあちょっと怪我しましたので、いついつには回復して営業再開しますって書いてて、ほらあんな履き方してるからやん、なんでな、なりますよね。そら、まあそれがね、あの怪我の詳細とか書いてないので実際どうだったか分かんないですけど、まあ8割9割あのズボンの履き方やんっていう、っていうのがまあ今最近、ふと思い出したなんでやねんっていうね話だったんですけど、まあそのガソリンスタンドはもう1年ぐらい前に、潰れましたね。あのお兄ちゃん今頃何をしてるのか、たまにね空を見つめながら考えますけど、まあそういうなんでやねんっていう話があったりまして、こういう風に思い出した時にね、あの誰かに伝えたい、でも一人っていう時に、まあ、こういう風に動画を撮って、まあ、動画として残して、公開して見ていただく、でまあこうやって動画としてね、あの残すこと、記録を残すことによって、まあ、また、まあ、自分でこうなんかあったかなって見返した時にね、なんか誰かに話の種としてね残せるっていう、まあこういう利点もありますよね。という感じで、まあ一人べしゃりですね、まあ今回はこの辺で、切りたいと思います。でね、今回紹介するカメラはですね、三洋のこれ何やったかな、どうですかねイメージ的に。違うわ、200万画素か。まあ日本ではまあ見かけない、結構未知数なところがある。何枚やったかな、スティル&モーツぐらい持ってますね。これは何や、残念つかないです。